はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、ミヒトです。今回は、ドラゴンクエストライバルズやっていきたいと思います。今回なんですけども、竜王より強い竜ということで、ゲットベッドの、ベビーサラマンダーをサラマンダーに強化して、ってやつですね。前は、ゴールデンタイタスっていう、ギガンテスのピカピカバージョンを入れてやったんですけども、あの時はゴールデンタイタスが強かったね。今回は、ベビーサラマンダをサラマンダにして、グレーナルで復活させてって感じのデッキになります。なので、ゴールデンタイタスは入ってないです。このデッキの弱点は、無限の弓が手札に来なかったら終わりです。ということで、勝率はね、気にしちゃいけない。ということで、やっていきたいと思います。竜王より強い竜。今日も楽しくゲーム実況、プレイは大胆かつ慎重、プリーズサブスクライブランデブーミヒトチャンネル。さて、お相手さんは盗賊ということで、増殖デッキを使う場合は盗賊、ゼシカさん、だから盗賊と魔法使いの場合はちょっと気をつけましょう。氷塊だっけ、氷のね、ヒャドの威力を高めるやつと、盗賊が使うんですけど壺、あれは、こっちのユニット扱いになるんで、はい。気をつけましょう。ということで、壺出されたらもうリタイア案件。さあ、どうするかな。とりあえず、まだ大丈夫でしょう。フローラさんでドローを進めていきます。はじめまして。はい。で、回復する、手札ドローが目的なんですが、エロスの指じゃない、無限の指が来てほしい。3ターン目に無限の指を装備して、最短、何ターン目 ?6?7? ターン目ぐらいまでに欲しいんだが、闇の盗賊。こいつは置いておくとめんどくさいですよ。まず、ドロー。さあ、飛んでってもらって、何が来る?天聖の祈り。闇の盗賊は2コストのユニットということで、このエロスの弓装備して取ります、こいつを。取って、次、天聖の祈りでコインを1枚加えつつ、無限の弓が引きたいですね。一応神様は入ってるので、神様を増殖、音の血を引くもの S。あ、これあれか。戦う、だからあっちの方なんだ。スイッチ版だっけ、なんかそっちの方のやつですね。羨ましいぜ。ちょっと心の声が漏れましたが、欲しかったって言って欲しいんですけど、僕スイッチ持ってないんで、スマブラとかしたいなと思ったりしますが、神様。とりあえず、コイン欲しいですね。で、パワースナイパーもったいないので取っときますと。テンションスキルは使わずにキープで、タメトラは魔法使いじゃねえや、魔剣士だけ使うと思うんで。どうでしょうか?デッキの中の1枚をお相手さんにパクられてはいるんですけど、どうでしょうか?増殖デッキだから特技カードがほとんどなんですよね。ニードルラッシュとか取られてたらめんどくさい。どうです、シーゴーレムで攻撃もしてくる感じですか。どうしましょうか。神様ポン置きかサラマンダーにあれつけるかってとこですね。グレイナルが引けたはいいんですけどね。ベビーサラマンダーをサラマンダーにして破壊してもらわないときついんですよね。さあ、どうしてくれる神様。テンション上げてくれてもいいし、手札増やしてくれてもいいね。その手札増やしてくれたやつで無限の弓が来たらいいんですけど、そううまくはいかないと。グレイナルが先に場に出ることになりそうだ。ザキー、お相手さんザキーを持ってきたのか、盗んだのか、やるの。ベビーサラマンダー、無限の弓、ありがとうございます。もう、
エロスはいいや、装備して戦ってきた。で、そうですね、癒しの波動一応回復して、頼んだぜ、テンション上げるのを忘れてってやつですね。次グレイナルが置けるといいな。いや、攻撃力3はめんどくさいな。さあ、デッキから何かをパクられた。王女救出、ああまあそうか、仲間救出扱いになるのか。ランダムで盗む。これで復活のついたか盗まれたらやばいね。めっちゃ悩むやん。なんかどれもいいカードだったのかわかんねえけど。どうしようか。グレイな無限の弓だったら、無限の、そうでした、無限の弓矢は狙い撃ちがついてないんですね。うん、かといってザキを使って取るも嫌ですし、もういいや、グレイナルポン置きで、竜戦士の武具で体力が回復できることを願いましょう。まあ、ネギ、あの、8回復できるんですけど、テンションも上げときたかったんですよね。おあいつさん、グレイナル絶対取ってくると思うんで、まあ、ザキはさっきパクられて使ったみたいですが、ニードルラッシュガンね。あとなんだっけ、アサシンアタックとかいうカードもあったよね。あの、ダメージを与えてるユニットを破壊する、あれ確か3コストぐらいの特技カードだったと思うんで、それが手札にあったら面倒くさいですが、仲間救出。さあ、次ワイツさんテンションがマックスになる。やっぱり持っていたか、アサシンアタック。グレイナルさん、次は、そうですね、体力はまあ回復できるんですよ。あー、ブラストアロー。まあまあまあ、ええわ。こいつで取って、コインあと1枚あればいいんですよね。装備して、見せてやる。ちょうど目元が弓矢で隠されてた。よしよし、次、あれできますね。サラマンダー、ああ、そっか、サラマンダー出しつつ、エロスの弓も使えるんで、グレイナルを復活させることもできるか。ヘルクラッシャー、そいつは置いてけねえな。そいつは強えんだよ。まあ、ザキとサラマンダー召喚かな。ザキからのサラマンダー、よろしく頼むよ。さあ、これでサラマンダー召喚、もう武器はいらないので、そうですね、次エロスの弓か復活の杖かといったところでしょうか。さあ、お相手さんがサラマンダーを取ったら、テンションスキルでの回復、復活で、どっちかが復活する。グレイナルかサラマンダー。あの、これは、あの、ベビーサラマンダーは、サラマンダーに変身したって扱いなんで、どうだ？超貫通88。どうです？アサシンアタックがあれば、ま、簡単に取られてしまいますけど、トンネラー、連携仁王立ち。どうです？これはナイフ装備して、一応反撃ダメージがマイナス1なんで、サラマンダーに攻撃したら7ダメージになるんですか。僕に対して仲間救出使ってきたってことは、サラマンダー放置、もしくはトルナマルティナさんでしたね。今回はたまにカミュが抱っこされてることもあるとかね、なんか11のキャラクターがランダムらしいですが、ニードルラッシュパクってたが、もう時間がね、くらえ。まあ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 、これくらいはね。最後がミラクルソードであるならば、そうですね、ミラクルソード使ってっていうのもありです。ミラクルソードでダメージ与えないでいいわ、これは。そうだ、こっちでいい。エロスの弓で
2点からのこれだよ、精霊の矢。精霊よ、貫け。これで6回復したのでテンション上げてでいいかな。英雄流の祝福で、どっちが復活するかですが、おお、サルマンダーいいですね。皆さん、こちらさあ、サラマンダー特技が効かなくなっておりますよ。俺のターン。ただまあ、ザキとか、なんていうんですか、ダメージを与えるじゃなくて直接破壊する、消滅させるっていうのは効くんで、まあそうですね、セミモグラが当たってっていうのはきついんですけど、ザオラルは外れだな。4コスト使って2コストのユニット復活は外れといったところが、プラスもうそれ召喚時しか能力発動しないからね。4コス31弱すぎる。沢市さん、王女の愛、そっからどうできるというのだ。分身、攻撃力プラス1で3回攻撃できる。面白いじゃないですか。そっか、壊れないのか。やばいね、面白いね。これはなかなか面白いですよ。友愛の心、ミラクルソードで体力回復しますからの、復活の杖で、こいつ召喚杖で殴って、でサロンダー、いいですね。ここはテンション上げてきますここはテンション上げてきます。まだザオラルが手札に来てないんですけど、すいません、ザオラル来てくれてもいいんですよ。すべての敵ユニットに1ダメージプラス2、1枚引いてマネマネ。こいつは連携しないとダメですよ。連携したらまあ強かったんだろうけど、アサシンアタック、さあもう使ったな、アサシンアタックは取れるか、まさか。あー、自分から7ダメ。まあね、ユニットもろとも貫かれるよりはマシといったところか。とりあえずもう一回召喚します。プラス出たサラマンダーにこれ使って無限の弓も装備して、無限の弓装備したのはもうあの武器がないからですね。さあフローラさんがレベル3、次、パワースナイプと、あれで勝ちだパワースナイプとフローラさんのなんだっけ、裁きを彼らにで終わりですね。エメラルドーン、こいつは昔増殖しようと思ったが、まあ復活デッキで使おうと思ったが、コストが重いプラス消滅された記憶があるので結局使ってないぜ。あと残念でしたが、うん、効かない。プラス攻撃力初の召喚2です。どうするってことで勝ちですね。復活の杖、今回ザオラルが一度も来ねえ、敵に使われる始末。オッケーオッケー、勝ちです。ほんとツボ出されなくてよかったよ。ここまでだよ、ってことで勝ちでーす。はい、どうもこんにちは、アキです。最後までご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録はこちらのボタンで、こちらが再生リストかな、でここにおすすめの動画が来て、最後にここ